どうも皆さんこんにちは、吉村です。今回は、大身元民のあれですね、レベル10でね、作りましたよ。これ勤労ガトーフライかな、ちょっとわかんないけど、まあエメラルド使ってたんです。今まで飛竜とエメラルド使ってたんですけど、まあこっちもこっちで白長いし、なんかかっこいいしでいいかなみたいなやつですね。でこれ今回ラージャンいるんですけど、まあまあまあ作った武器は使いたい。これモンスターハンターなら誰でもわかるこの心理まあまあだって通るしね、あの大名にはちゃんと通るし、電気だから決して地雷ってわけでもないはず。で今回はあれですね、エリアルタチですね。珍しく吉生珍しくエリアルタチですね。でなんでエリアルでタチエリアルタチで来たかというと、相性がいいと思ったこいつと非常にね、まあそれをね今回見せていきましょう。つか剣かっこいいな、相変わらずあのこいつの剣はかっこいいですね。せいせい、まあ、とりあえずゲージ貯めないと話にならないんで。うわ出た、引きこもりやつ、引きこもりやつ、かんだかんだ、引きこもりやつね。よしとりあえずゲージが溜まったからよしとしよう。でここで一回あの鬼人のあれ当てておきたい。頼む間に合え、あ間に合わなかった。待って、さては硬いやつだこれ、さては硬いやつ。待ってこれ今んとこグダグダじゃねえか今んとこグダグダじゃねえかよ。よしこれでいこう。せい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 、で1ゲージからの連機解放円月切りで、さらにもうワンランク一歩上へ行こうぞ。 OKOKOK よし、でもう一丁やって赤に。当たんないんか、嘘でしょ、奇跡かよこのお前。体格で今の当たんね、当たんないってもう一種の奇跡だからね本当に。イエスキリストの生まれ変わりまであるわマジで。でまあこんな感じで、ちょっと待って、切れ味落ちるの早っ、切れ味落ちるの早いな、まあ、こんな感じで見て見て、このあのあれっぷり見るとちょっとやっぱマジで相性いいじゃんと思わないですか思わないかな。とりあえず解こう、ナイス。で正面顔面切りに行きたいからここら辺でスタンバってこう。 OK ナイス、せいせいせい、どうですかこれ。これ見る限りだと、あれエリエルたちとひょっとして相性いいみたいな感じにならない？ちょっと当てんの下手くそで3発当たってないけど、ちゃんと起き上がってる時はねこうやって3発当たるから。どうですか皆さん、ちょっと使いたくなったんじゃないの？2つの大名の時エリアルたち使いたくなっちゃったんじゃないんですか？ですぐ上書きできるし、こうやって、いやもうこいつはエリアルたち一択説、2つの大名エリアルあれ一択説みたいのもう出ちゃってね、これ盾は。ほらほらほら、しかもこうね弱点の顔面をしっかりこう狙っていけるっていうのがねいいんだよね、めっちゃ。ただちょっと甲羅に座り、たまにさあの甲羅に座れちゃってるけどさ、あ連機解放円月切り終わっちゃった。連機解放円月切りがあってのあの大技っていうか連続切りなんで、まあないときはしっかりこんな感じで貯めようと思ったけどもう終わっちゃったよ、早すぎるやろこれ。今ラージャン降ってきたね、いいね。したらラージャン行きましょう。ただラージャンとエリアルちょっと相性悪くないか、だってでかくないじゃんこいつまずエリアルのあれが当たんない説だよね。あこれまずいな、ラージャンは武士道のあれとめっちゃ相性いいんだけどね。さあラージャン怒ってないと落とし穴聞きませんよ。せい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 、ちょっと待って、やばい、これ見るとあのエリアルたち使いたくなくなっちゃうわ見てる人が。難しいなラージャンにエリアルたちって、初の試みだね。俺も落とし穴仕掛けようか。まあ俺の胃袋をここにつけていきましょうね。研ぎたいな、研ぎ、ちょっと待って待って、オッケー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 じゃない、オッケーオッケーじゃないな、オッケーじゃないね。うーんちょっと難しいねやっぱ当てるのが。これ柳井さん土台にしようとしたけど無理だったわせい、あーちょっと待ってこれやばいわ。せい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 、電気解放円月切りすっ、これほんとちょっとあのエリアルだとちょっと難しいねこれ。わらたけ仕掛けておこうかな。よしで行こう。叫びすぎー、オッケーオッケーオッケー、ナイス、いいよいいとこに来たよこれ
これエリアルさ、これ当てんの難しいよ。こんだけこんだけちっちゃいとちょっと当てるの難しいね。まあ、なんだかんだ言って当てられてるけどね。うん、やばい、あっぶねー。激高してなくてもやっぱラージャンはラージャンだからね。とう、ちょ俺もね、あのエリアルだから乗りたいんだよね。オッケー、すっ、それは私のお稲荷さんだって。お前それあれじゃねえか、変態仮面の、変態仮面って映画知ってます？あの面白いんでぜひ友達となんかと見るとねすごい盛り上がると思うのでぜひ見てほしいんですが、うん、本当に面白いんだよね。俺が本当にあのおすすめしたい映画の一つですね。これ罠のとこ行くんじゃね、行かなかったね、惜しいね。せいせいせい、当たれ、当たんないか、さすがに。待って、やばいな、危ない危ない、びっくりした、そっちか。せいせい、オッケーオッケーオッケー、やばい、連機外砲円月切りがなくなってもう、あ、なくなっちゃった、なくなっちゃった。せい、エリアルはね、やっぱいつでもあのすぐになんかさっと上書きできるのがいいんだよね、どんなモンスターでもさ。お、シビラーナか、ナイスー。やばい、この局面で、この局面でまさかの吉玉シビラーナの役割を無駄にしていく。ちょっと待って、本当にオッケーオッケーオッケー、ナイス、セイセイセイ、エリアルたち面白い。あ、オッケーオッケー、終わった終わった、よかったよかったよかった。特にあの武士道じゃなくても普通に池田一を外しまくってたけどね。はい、といった感じで、まあレベル10シリーズももう終盤ですね。あと 2,3 個かな多分。早いな、なんだかんだで5分で終わったね。まあ大名レベル10もそこまで強くないんで、まあ、どっちかというとあのラージェン本命みたいなもんだからね、このクエスト。はい、といった感じで残りの2つのクエストもよろしくお願いします。また、あ、オールタロス